もう引きこぼしあったんですよ。出てるんかもしれん、うん、いくら先生朝出た、あ、ね、朝出た、あの100人超えたらしいです。え、整理あの整理券がなくなりそうですよ。え、前回の倍だ。お前や、前回の倍やん。バイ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 ってきてる。バイバイチャンス、チャンスちゃうねん。え、店を増やさないといけない。ほんまやん。まず花火の外し方から覚えようよ。みんなしてる、みんなしてる。でも割とできる方っすよね、それでも。やった、ね、だって見倒す。会話いいからもうちょっと回して人だらけすぎ。人だらけすぎ。だって初回の時8人だよ。すごい、よろしくお願いします。はい、上のスタート、はい、よっ、うわ、まだいい、全然いい、まだいい、まだいい、ありがとうございます。はい、何番、よっしゃいいやん。いいね。いいよな。一応ジャグラーシリーズは座れるじゃない。ジャグラーシリーズを座れますね、うん、はい、18番でした。110人中18番、はい、はい、いやでもやっぱりあれなんですよ、そのゴージャグとかファンキーとかハッピーもそうですけど、6でも割りそんなんじゃないんで、そっち優先させると思いますよ。1回もう6入ってるっていう実績ができちゃうとね、 え、ファンキーって、ファンキーって2個目の曲がり角、3個目の曲がり角どっち？え、2個目の曲がり角、あ、1個目でもいいし2個目でもいい。ファンキーはあのハッピーの島の一番ドンツキんとこ、そう、一番最初にバラエティみたいなところでしょ。あるあるある。で次がハッピー、ハッピー、ハッピー。あ、じゃあマイスリーの裏に、裏っていうか後ろ、背中におるとか。そうそうそう。ああ、本じゃ確かに行けれへんか。ほんだ豆のさ、ところからこう行った方がいいんちゃう。それだってぐるって回っちゃうじゃん、豆のとこ。そこまで行っちゃうと戻った時には埋まってると思うよ。うん、まずファンキー見てじゃない、うん、でダメだったら多分豆は間に合わないと思うから、クマ、まあ、クママイスリーの背中側におんねんな。でもなんか今までの傾向を見てると、初回あそこのバラコーナーって北斗のショーが入ってて、で次が豆、うん、そうね、だからかぶってはいないんですよ。2回連続とかはなかったんですよ、はいはい、じゃあ豆もないかな。そうだから、もう豆よりもクマの方が、クマ、うん、難しいな。確かに、なるほど。どっちに転ぶかっていうところの番号なんだよね、ちょうど。そうですね、うん、そうですね。いくらちゃん的にはファンキー、クマ、豆だったらどれがいいの？豆がいいの？だってピーナッツやもん。でもね、そこはあれなんですよね、そのファンキーを第一優先で考えると、ルート的には一番手前からぐるっと行く、うん、ぐるっと行ってまず熊酒場があって
次に豆があるんですよ、うん、だから豆まで行っちゃうと熊に戻った時に、そう、熊に戻った時に取られてるっていう可能性があるんで難しいんですよ。な、どうするか、ジャグラーを捨てて豆熊を狙うか、ファンキーを最初に狙いに行くか。で豆はやっぱり前回入ってるんで結構早い番号で行くんじゃないかなと思うんですよね。うん、マイ39台で、あと9人いるわけじゃないですか、うん、そこの9人でもいっちゃうなと思うんですよね。117%だよ。だって110、絆の6と変わんないからね。豆侮ってたな。絆の6と変わんないから豆いくかな。むしろ多分豆狙いのお客さんが30人ぐらいはいるんじゃないかと思うんですけどね。豆狙い豆狙いのお客さんがないで、そんなお店。豆狙い12番とか13番とか引いたらマイ3なかった時点でやっぱ豆行きますもん。あ、うん、入ってるっていう実績があるから。あ、そっか、豆は手前から 1,2,3,4 台目ぐらいでしたっけ。そうですね、それぐらいですね。そうなんですよ。だからファンキーはいけると思うんだよ。でも、もあれやろ、豆、熊坂場、ファンキーで行ったら無理なやろ。そうだから、まあどれかを取るっていう話になると手前のあそこから入っていってファンキー見て熊坂場見て豆見てで、その裏がゴージャグじゃん、うんうん、そう、これ3、うんとね、これここが3、はい、違う、こっちが3で、ここが 5で、こっち側が、ここの辺に豆、豆、うんうん、これ熊坂は？熊坂はここ。ここここでファンキーがここ。うん、あ、クファンキー壁側におったんですね。おったじゃん。わあ、私この辺におるもとった。だからこう回るルート。そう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 。そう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 。ファンキーここにおったんか。いや、もっとね、動画をちゃんと見た方がいい。ちょっとまあ空間感で能力が弱いね。ぐるーっとだからこの丸い島を通ってってで、ファンキー見て、クマ見て、豆見て、最後ゴー。あー、わかりました、わかりました、わかりやすい。パラララッパパーってなるよ、交換を、交換を。抽選、今月からグレード1越谷店さん抽選、18番でね、110人くらい張って18番でファンキージャグラー取れたのでね、最後の1つ3台あって真ん中の台な取れたのでやっていきたいと思います。のんびりしっかりやっていこう。がっくんしやんかったで、うん、へー、なんで同じ北電子やのにそんなことする。あ、もう恐怖が身に染みつ…え、恐怖がもう身に染みついてもうてんねんけど。ああ、
バナナ滑ってきたら怯えるわ。なんか今日平日やで、週の半ば水曜日112。すごない？まあな、まあな、確かに確かに。でも毎弱もしなあ取れたらもう1ヶ月別に会社行かんでもいいもんな。そこまで行かんか会社は行かなあかん。これでな豆出てたらな恨むで。なんて？え、もう？だから私豆って言ったやん。私は豆がいいって言った。あ、あ、よっしゃよっしゃ、ファンキーでありがとうよかった、ファンキーで。はい、270ゲーム。ビッグや。よっしゃ、投資はちょうど1万円です。よっしゃ、朝一。ゲーム、よし。恋人たちはとても幸せそうに、それにつけてもおやつは買う。今日はどうですか？積もったやろ、これこれ積もったやろだってな、ファンキー3台あって、うん、3台ともなあ、うん、いい感じよ。最初はな、ちょっとそう、右隣、私真ん中座ってはって、ほんで右隣さんがな、なんか急にやめはったりとかしはったからってなったけど、よし、私もあれやったけど、ぶどう 6.0 よ。あ、何しろやっぱ、ね、今日マイジャグ3が前代なさそうだから、なんか多分考えて違う入れ方してるような雰囲気はありますよね。ファンキーとあともう1、2機種ぐらい前っぽい動きしてるのがありますよね。ゴージャグとか。そう、マイ3は多分今日前代じゃなくても何代か見えてるから分かんないけど。そうね、ちょっと私キューって通った時に、そうな、いつもいつも通り、いつも通り良さげなマイジャグ3が降りはったわ。状況はいいけど説明しづらい状況ですね。状況はいいんだけどね。だから私も私の声で言おうかどうかちょっと迷うもん。まあ
目立ってまうやん、私の声で言ったら。そうね。最近なんか岡辺さんが言ったことを重複して言うようにしてんねん、逆に。そうやけど、それはなんかもう言っていい情報なのかなんかあれやからさ、わからんわ。来てもらったら分かるんですね。Twitter とかもチェックしてるんですかね、お店ですか。してるかもしれないですよね。なんで？いや、エゴサーチとかしてんのかなと思って。昨日引き子募集あったんですよ。へっ、ブレードワン。はいはい。ああいうの見てるのかな。なるほど。うん。そしたらナイス判断でね。うん。せやな。だってマイジャグ例えば、まあ、半分6だとするじゃないですか。他の低設定だとしてもやめられないですからね。前代があるかもしれないっていう可能性。すごいナイス判断。勝ちか。うん、もう数値的には絶対低設定だって分かってても万が一があるからって見られますね。マイジャグやもんな。マイジャグ。あとはあのちょっと初代マグマグも怪しいんだよね、あれ。やめてはれへん、250何ゲームで。やめてる。結構モードも良くて、うん、1回マギカラッシュも入ってるし、なんかそういうことやってきてそうな気がするんだよね。まあなあ。だってそのさ、他のジャグラー、ジャグラー言ってるけど、ジャグラー以外にも結構入ってそうやから、まあ実は、ね、うん、ただやっぱジャグラーがな強いっていうのはもう分かってるから、ジャグラーに行きがちやけど、ね、他もな、掘り起こせばっていうか、あると思うねん。最近積もりすぎなんだ。だってしょうがないですやん、その見せばいいんですか。だってほんまな、店全部いいよ。全部いいよね。うん、悪い店一つもない、ね、そう、悪い店一つもないとか言ったら、あの店あかんからとかなってまうちゃうで。全部いいから。全部いいから何とも言えへん。そんなしょうがないよ、ね、じゃあそんなんだってそらそうや。そんなん、うん、そらそう。うん、シストウから食べるわ。次ね、天ぷらからね、天ぷらをいただきましょうね。これ新鮮なオクラや。シストウじゃなくて、シストウちゃうかった。じゃあね、ご飯から帰ってきましたので、またね、続きを頑張っていきましょう。後半戦よし。うわー、バーでした。249ゲームバー。昼ご飯から帰ってきて初ボーナス。スーパーや。なんか追いついてきたな。良さげな、なあ、良さげなバランスになってきてるやん。79ゲーム、おっせー、ありがとう。あと10枚やった。
戦終了。はいね、負けました。投資1250枚回収ゼロ。でもね、なんで粘ってたんだろうね。ブドウが良かってん、化けも良かってん。だからな、だからそのビッグがついてきてないだけなんかなって。でまあ合算が結局170、4分の1ぐらいになるまで、まあね、回したら1250枚ね、投資しておりましたという。はい、しかもさ、最初さ 1000枚くらい出てる状態からの、そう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 、そう結構ね、そう精神的にやられた、やられた、怖いね。ジャグラ怖い、分からんねん。でしかもこんだけやってて分からん。5000ちょいかゲームぐらい回しとったけど、だから今はさ、海野さんのさ、店側のさ、あれにハマって、そうね、そうね、結局さ、マイジャグスイートって言ったら半分ぐらい、2分1ぐらいだったじゃん。ね、でもね、前代あるかもしれないって言って、そう前代系って思う、もう言うな、もう固定概念、そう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 、それよそれよ、があってね。今まではマイスリーとか、パーティーとか、ファンキーとか、ね、全体的に、今日はなんかもう全体的に鈍い位置みたいな感じだったもんね。そうですね、だから配分的には変わってないか、もうちょっとあるか、そうやな、店全体の配分としては今日の方がもしかしたら出てるんかもしれへん、そう目立つのはそれは前代みたいな、バーンみたいなやんかもしれんけど、配分考えると今日もすごかったですね、お店ね、グレードワン越谷店さん、正しいかもしれない、そんな言い方が。だって前代系ってやったら抽選引いてダメだったらその場で帰るとかさ、やな、もうそれしかもう目当てがなくなっちゃうもん。だから結構やり手のホールかもしれない、それを今日は、まあ、これくらい来はって、これくらいあれやなっていうのをこう予想してやりはったとしたら、すごいよ、そうすごい、惚れるわ、こうなってくると前代系をやる可能性もあるし、二分一とかで分散させる可能性もあるしって考えると、ちょっと難しくはなってた、予想がね、まあよく言えばだからな、どれにでもチャンスはあるどれにでもチャンスはある、遅い番号とかでも、そうこれはなかなか面白いよな、面白い、あれで入ってないってことね、絶対ない、絶対ない、傍若の未来ね、前も全部ファンキーの皆さんのところがもしあるんだとしたら3分の21台はね、6っぽいところ見えてたもんね、そやな、左道内さんすごかったな、なあ、そうな、ああそう、あそこにしもバラエティ何かしらあるの、あの、あれ、ショーとかあるとこ、そう、豆も、熊坂もおるこれはちょっと分からなくなった、分からんな、まあでも、はまあそれは、まあ来月も抽選、そうで、まあ早い場合、一桁やったら、まあ、マイリー3に行くっていうのは、まあ、変わらんかな、やっぱ、でもやけど分からんな、わからん、そのマイスリーに座れたとしてどのタイミングでなさそうで、そう、ね、なさそうな時にどのタイミングでやめたらいいのかっていうの、そうね、
虫、これこいつ何かなと思って。いや、こいつ何虫かなって。虫何虫、いや、いい、いい、飛んできた子。だって今上から降ってきてな、なんか、まあ、外だから虫ぐらいいるでしょ。怖いね、怖いね、虫は。あ、あ、早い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 、走り早い。はーい。はーい。え、はい。まあでもよかったよ。はい。こっちの方がやりやすいよ。そうね。そうね。うん、それは確かに。それは確かにそうやな。うん。はい、いやいやいや、私のそれでね、済むならば。はい、また来月頑張ります、頑張ります。